蛇の花嫁。大手託児。白着物。白着物。ゆっくりなく、心のうへを漂へり。流るる暇もなく。淡きが中に、なほあはき。かすかなる、鳥の鳴き音の連なれり。ほのあおきばえ、ほのあおきかえおもて。わが漂へる心を、おさめよ。ラウタケシ、ほのあおきかえおもて。わが悲しみを、おさめよ。あいみざる日。心、重くして。うなだれてのみ、あるものを。身を包む、日暮らし色の声、定かならぬ姿。ありなしの、姿なればや。君見えず。薄き光の、流れ来て。我が流し目を、呼びいずる。歌の心。雨は、梢の中にあり。歌わざる、歌の心の、夕暮れに、ときめけり。秋の日は薄くして。秋の日は、薄くして。衣に透けり。秋の日は、見えざるごとく、徒北して。重日の影を、動かせり。二人静か、長声は、月の夜にゆるる。二人静かの罠。心の影の声。漂ひゆくもの。我が心の中に。漂ひゆく葉。夕暮れの光を浴びて、訪るる。長心の影の声。夢。いずことも、別れども。その形、忘れがたかり。その色の、忘れがたかり。あはわと、にほひのこれば。耐えせざる、おもしはるけし、遠くおもはるる日。何時が姿、徒北して。空に映れる葉のごとく。寂しさは、我が胸に波をうがてり。杉しかげ。やめるとき。心の中に過ぎゆきし。影ともあらぬ、影の影。その、過ぎゆきしに星をば。ひそかに、ひそかに。はぐくめり。夕暮れ。みぞれするかや。この夕暮れの日に。声もなく。人々の、雪かへり、湿らへる花。くれないの。花の咲きけり。夜の四方、満ち来るときに。湿ら日の花の。一つ咲きけり。青きえい。あはれ、あはれ。目は閉ざされて、水に隠れし。何者も、見えわかず。一つ、一つ、青きえいあり。白き花。虚しき、お指もて。まさぐれば。白き花、ゆるるがごとし。くれ悩む、夕暮れの時。ともし火の揺れのごとく、徒歩きえいの、つながりて、この、明日の空に伝わりくる、消えがての重ひ、動きぬ、ともし火の、たわわなる、揺れのごとくに、悲しみは去らず、悲しみは、彼方へ去らず、日陰のごとく、うつろへど、果てしなき、命の中に、たそがるる。水に浮く花。水の中に浮かべる花。声を放てり。青き幻。限りなく広がりゆく。青き種の幻。青き種の幻。下にも寂しき。青き幻。うつつなき花をうがきて。心虚しく調べを落とす。小鳥のごときため息。ほのほは、青き水に濡れ。形を消して、そことなく、乱れつつあり。ああ、白き小鳥のごときため息は、時の彼方に、たたずめり。千鳥ぞなけり。我が胸に、千鳥ぞなけり。この夕暮れに、君の毛は日の、近ければ、再び剣むことを、ああ、再び慣れを見むことを。
世知に根が減り、かの秋の日の、不要に似たる姿をば、再び、我に見せよかし、長雨に、濡れてうなだるる、しだりかかも、か弱なる、長面立ちよ、水色青の、かほばせよ、再び慣れを見むことを、かぐるもの、暖かき、秋の日の夕ふべなり、心は、国の上に座りて、とどめがたきものの、すぐるを聞き分けつ、表を伏せて、手の中に、夢を描きぬ、白き夢を、一つの花、梢の右辺に、一つの花あり、その色は、淡くして、光のごとく、地に向かして、うなだれたり、春の青さに、開かざる、花の思わに身を投げて、この長々し、板つきの、悩みの棘を脱ぎ捨てむ、うすら日のとくる春の青さに、白きからしの花、我が思いの泉、かの人は、白き消しの花のごとく、一筋の、道の上に浮かべり、果てしなき夕ふべの、つながりきたる、一筋の、糸細き、道の上に、にほしつつあり、寂しさ、見知らざる、にほひの花よ、いずこにありや、ついばみの鳥、あらざるまへに、見知らざる、にほひの花よ、真実、何時がほのかなる、ことの葉を、我は聞く、もゆる日のごとく、形なき影を求めて、形なき影を求めて、定めなく、くれるるならむか、道の辺に、雨はあり、道の辺に、みぞれあり、何時が声の美しさ、長声の、滴る梅雨、何時が声の、漂ふにほひ、何時が声の、揺らめく光、何時が声の、開く花びら、何時が声の、散らばく星、何時が声の、こぼるる蜜、何時が声の、くれないのつぼみの玉、何時が声の、緑の風、何時が声の、春の糸さめ、何時が声の、銀の木ぬずれ、何時が声の、いじらしき君影さう、何時が声の、夢を包むひなげしの花、何時が声の、金の耳飾り、何時が声の、酔いの口紅、何時が声の、身の物浮き取り、何時が声の、あげはの蝶の朝の舞、何時が声の、水晶色の鈴の訪れ、何時が声の、薄青気づき草の物をもひ、何時が声の、埋まるるひな鳩、何時が声の、接触の、心の声のうるはしさ、生まれざる花、生まれざる花を、我は抱けり、心、しぐれの中に、にほひおぼゆ、小虫のごとく、日は、晴れたれど、心は、草むらの小虫のごとく、下に、隠れぬ、小虫のごとく、小虫のごとく、涙、流しぬ。